はい、こんにちは、総合監督と申します。イフトボルビーこれチャンピオンスカウトですよ。今日もこちらのゲームを実況プレイしていきたいと思います。さあ、ダイヤモンドスカウト、レベルがね、マックスになりましたということで、はい、やっていきたいと思います。今日はこのダイヤモンドスカウトを引こうかなと思ってるのと、あとですね、ガチ券がちらほら4枚ぐらいあったのでね、それ全部引いていきたいと思います。バイエルンミュンヘンのコラボイベントですね。コラボボックスかな、なんかそんな感じのイベントで、手に入れたガチャ券たちです。まあ、あんまりね、ちょっとね、力入れれなかったので、ガチャ券の数はかなり少ないです。はい、ということで早速行きましょう。まあ、なんといってもね、今回はね、やはりダイヤモンドスカウトですね。マックスにした、新制度みたいなのをね、取り入れましたからね、どんな選手が出るのか、めちゃめちゃ楽しみです。ということで、行きましょう。まずはね、星5確率 10% から、行きたいと思います。まあ、この辺はね、もうさらっと引いていきましょう。はい、さらっと引いて、あとはね、バイエルン 30% ですね。どういう感じの内容のガチャかわかんないですけれどもね、はい、ちょっとよくわからない選手当たってしまいました。はい、行こう。はい、これですね、バイエルンミュンヘン確率が 30% の星5確定ガチャ。あ、星5は確定で 30% の確率がバイエルン出るとね、レバンドフスキー出るのか、やっていきたいと思います。さあ、行きましょう。30%、2回連続できます。さあ、本当に星5確定ですね。ただ、どうだろうな。でも、バイエルンじゃなくてもいいんやけども、星5、ただの赤旗やったらちょっと微妙かなって感じしますね。はい。さあ、とりあえず見ていこう。103!おー、キングスレコマン。なんか一番ね、バイエルンで頭に浮かんだ選手がこの選手でした。はい、では続いていきたいと思います。ということで、星5確定の方からいこうかな。バイエルンの方か、30% で引けるやつの方がちょっと残しておいた方が面白そうですもんね。いきましょう。さあ、これは一応ログインボーナスの報酬ですね。かなり、やはり星、ただの星5なんで微妙なんじゃないかなと思います。107。違うっすね。97ですね。わからへん。これ誰やねん。セルティックなんてきたらマジでわからんな。ペドロ・ゴンサウベス。そのうちなんか、あ、これセルティックじゃないです。ごめんなさい。スポルティ・リスボンです。はい。要ユニフォーム似てるからな。間違うわ、これさすがにな。はい。ということで次行きましょう。まあ、パッと見マジでセルティックやもんな。さあ、では最後ですね。FG バイエルンミュンヘン確率 30% 星5確定ガチャ。金旗前。なんか、待ったらでもね、ほぼ、レバーと、あれ、結果、あ、でも結構おるか。デイビスとかもそうやもんな。デイビスとかも、金旗ですもんね。まあ、とりあえず金旗は回らなかったんで、まあ、仕方がないですね。これね。行こう。さあ、誰来る？逆転起きてくれてもいいぞ！ 100！ 切ろよ！切らやけど。レバークゼン、ムサ・ディアビですね。まあ、ここはかなり若いんで、置いとってもいいんちゃうかな。置いとこうかな、これ。嫌いやしね。ムサ・ディアビ、いつかね、本当にビッグクラブ移籍してね、活躍してくれることを願っております。さあ、では最後ね、こちら、おお、なんかちょっと表記も変わってるやん。赤、赤なっとったで、今。これ。ね、ここほら。赤なっとった。なんかちょっと、なんかついてますね。OK。グレード104以上の星5選手は確定になります。で、確かね、途中で僕ディフェンダー引いたんやと思うんですけど、あ、引いてますね、これね。はい。ディフェンス確定にもできますし、確定にしないことも OK なのかな、これ。選べんのかな、星5確定、はい。そうやね。ディフェンス確定いこうか。ルーベン・ディエス欲しいし、この上の5選手、カンセロもいいな。カンセロから上、あとここも欲しい。バランも欲しい。バラン、あとはこのカンセロより上、この辺が当たってくれたら当たりですね、僕の中では。ラポルテとかいいしな。おー、マルキーニョスも欲しいな。7選手当たり、19分の7。19分の7やったら引けんことないやろ。でもなんやかんや言うて、狙いはもちろんルーベン・ディアスなんですけど、出そうな選手というと、ボヌッチですね。ここめちゃめちゃ引きそうです。はい。なんかわからないですけどね、ことごとくボヌッチに愛されてるので、来る可能性が僕は、この選手が一番高いんじゃないかと思います。触るでは行きましょう。カミカミですけどね、ちょっと動揺してしまいました。ボヌッチが来るんじゃないかということで、行きます！ディフェンス確定にしました。さあ、金旗は待っております。まあ、これは絶対マウンですね。行きましょう。お願い。お願い。19分の7引いてくれ。そんなにでもね、悪い、贅沢なね、お願いじゃないはず。バランでいい。キラ持ってるし。さあ、どうだ !107! カウンセロー、あ、これは嬉しいな。やっと更新できるカウンセロー。オッケー、嬉しいな、これ、ジョアンカウンセロー。トルクモーター、パーフェクトスティール。これは強いですよね、マジで。オッケー、これ普通に使えるやろ、マジで。快速ディフェンダー。
守備意識とダッシュスピードがアップする。これいいやん。で、ちょっと一回戻ります。いや、ここのカンセル欲しかったマジで。なぜなら結構ね、カンセル置いてるんですよね。実はカンセルロール使おうぜ。さあ、ベンチにはカンセルが、ほらここね、71のレベルのやつのカンセル、しかもねついてるんですよ、これ金のやつで。さらにここ、あれ、あ、どっちも代表やな。ちょっと焦ったわ今重ねられへんのちゃうかなと思って、ちょっと焦りました今。で、今回手に入れたのが107の完成。ちょっとディフェンスもね、だんだん強化されてきましたね、うちのチームね。嬉しい。さあ、フュージョンしようとしたら、これとこれね、はい、一気にレベル73になるということで。ただちょっと、これとこれとこれとこれ、あれやね。これちょっと全部解放はできひんけど、まあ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 、いいでしょう。はい、ということでね、今日はジョアン・カンセロを当てたということで、これは非常に嬉しいです。ありがとうございます。ということで、後半で終わります。最後までご視聴ありがとうございました。